こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は根深くして枝茂しです。根が深ければ枝が盛んに茂る。基礎がしっかりしていてこそ発展することができるということです。藝文類集に収められている龍庵の屏風符に、根深くして枝茂し合して強木というという一節があります。強木は空高くそびえる大樹のことです。それでは今から根深くして枝茂しを書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。